なんか、あるよ。なってますね。なんか、路線に落ちてないですか？電車代が落ちたとかじゃないです。でも防犯ブザーじゃないこ多分防犯ブザーだと思うんですけどね。多分ってことは、もしかしたら夜暗いから路線に落ちたっていう可能性もれ。いやいやいや、もうこれ防犯ブザーよ。ちょっと行ってみた方がいいですね。危険がね。ちょっと行ってみましょうか。やべえやろ。いや、おかしい。多分奥じゃないですか。いないですね。ああ。